2日木曜日の週20日の動きを一緒に確認しましょう。オーストラリアドルが円に対し 1.19% 下落し、本日最も変動した通貨ペアとなっています。日本の円がトップに位置し、0.66% 下に英国製造業 PMI が予想を下回ったポンドが位置しています。ADP 雇用指数が予想通りとなったため、米ドルがニュージーランドドルと同じレベルに位置しています。スイスフランは ECB 政策金利が変動しなかったユーロのわずか上に位置しています。景気刺激策の拡大とし、来週から ECB は社債を買い始める予定です。次にカナダドルがつけており、小売売上高が難聴のオーストラリアドルが最後に位置しています。一週間単位で見ますと、ニュージーランドドル、カナダドルがプラス 2% 以上と最も上昇した通貨ペアとなっており、反対に最も下落したのは、ポンド、ニュージーランドドルでマイナス 2.66% です。1ヶ月単位で見ると、米ドル、スイスフランがプラス 3.83% と最も買われており、反対に最も売られているのは、オーストラリアドル、米ドルでマイナス 3.72% です。6月2日木曜の週通貨ボラティリティ推移は以上です。次回のビデオにてまたお会いしましょう。